パラです。チェロです。パラチェロです。はい、ラグナドやっていきましょう。いきましょうかね。はい、今回は、サトリショコラ、ショコサトと呼ばれてるね、去年のバレンタインキャラですね。かわいいよね。うん、こちらがね、容器開放が、来ましたので、早速ね見ていきたいなと思います。いきましょう。まあ、ここね、まあ容器開放するためにはね、限界突破をしないといけないんですよね。うん、そうですね。で、まあ、ここ2345って書いてるけど、まあ、これが凸の数なんですけどね。うん、最終的に貫突したら一番下の、まあ、このアビリティがゲットできますよと。うん、で、アイテムもいるんですけどね。っていうところで、まあ、容器開放する前とした後と、どう変わっていくかというのを見ていきましょうか。いいですね。で、まずね、必殺技に関しては、まあ、もともとね、魔法バフがかかっていない味方全体に魔法バフ3を付与しますよというのが、うん、まあ、容器解放したら魔法バフ5になりますと。なので、まあみんな強くなるよね。うん、で、威力 10% アップフルチェインね、ここは変わらないんだけど、うん、容器解放するとプラスで攻撃前に魔法バフ2を付与しますと。で、フルチェゼロヒギに関しては、攻撃前にね、味方全体に風威力増加バフを3、うん、付与するんだけど、うん、容器解放後はその数字が5になると、バフ5でプラスで追加されるんですけど、味方全体に魔法バフ1を付与するし、自身にブレイクヘイストも付与しますよと。なんでフルチェゼロヒギかなり強化されてるね。うんうん、で、オトマアビリティもちょっと変わってて、もともとはね、威力50の、まあ、風の追撃を1回するんだったんだけど、まあ、それが3回に変わりますと。うん、で、しかも追撃時に魔法デバフ2をちょっとお土産置いていくよと。いいですね。モリモリですね、バフ。まあ、でもこれ見るとさ、なんかやっぱりこう、どちらかというと、まあ、魔法アタッカーではありつつもよ。うん、サポートキャラ色が強いよね。そうね。みんなのこう攻撃力上げますよとか、相手にデバフ与えますよとか。うんうん、なんかこう味方全体っていうのが結構目につくんだけどね。まあもともとそういうキャラではあるけど、まあそれにまた磨きがかかったというところで、うん、まあお供アビリティもね、強化されてるから、まあメインで連れていくっていうよりもお供として連れていった方がまあいいのか、まあもしくはまあ今風のね、つくよみ合ってますけど、うん、まあこのキャラで全体のね、攻撃力を上げていくとか、うん、まあ相手にデバフを与えていくとかね、こうサポートキャラに徹して、デバファーとしてね、活躍するかみたいな。そんな感じの立ち位置かなと思いますね。いいですね。うん、で、風のね、魔法アタッカーといえば、うん、もう誰もが知るね、エンマ王ライドオンがいます。強いよね。うん、で、マミちゃんもいるんですよね。うん、そう考えると容器解放したとて、うん、この2人にじゃあかなうのかっていうとちょっと難しいかなという印象やね。あ、なので、まあ、前線でのね、活躍っていうのは、まあ、ちょっと厳しいのかなっていうところあるけど、まあ、もちろんね、うん、ライドオンとかマミちゃん持ってない人はいいとは思うけどね。まあ、どうしてもサポート色がちょっと強いかなというところだね。うんうんうん、ただまあ容器解放して、まあ音もアビリティもちょっと強化されるんで、まあ、地獄アリーナとかね、恩恵がありそうな気がしますね。そうですね。うん、まあ、ただね、ここでね、まあ、さっき一番最初に説明しましたけど、うん、一番ネックになるのが、うん、凸です。凸。うん、1凸、2凸、3凸、4凸、5凸と、うん、まあ、貫凸して、まあ、全部のね、効果が得られるんですけど、うん、まあ、この貫突するのが結構大変だよね。いや、時間かかるよね。うん、だからもともと持ってて貫突 してるよっていう人は、まあ、容器解放すればいいと思うし、うん、じゃあ最近始めて、じゃあこれ取って、うん、オトマビリティとか、まあ、こういうのを恩恵を受けるために、じゃあ貫突しますってなると、うんうん、まあ、何ヶ月かかかるよね。そうね。鍵用に入れとったとしても。うん、だから今持ってない人が、じゃあ引いてこれを、この恩恵を受けようっていうのはちょっと難しいかなっていうところがあるから、うんうん、まあ、いずれにしても、まあ、初心者がね、最近始めた人が、これ引いて、うん、おー、めっちゃいいやん、使おう、みたいなのは、ちょっと何ヶ月か後になっちゃうっていうところだけちょっと理解してね、まあ、取るなら取ってもいいかなと思うけど、まあ、今ガチャ来てるけどさ、うん、じゃあ引くのって言われると、まあ、俺だったら申し訳ないけど、引かないかな。お、そうなんですね。まあ、あくまでサポートキャラだから、うん、まあ、もちろん強いけどね、普通にメインストーリーとかそういうのはクリアできると思うけど、うんうん、うーんって感じやね。あ、そっか。うん、やっぱ貫突して、まあ、この恩恵を受けるってなるとね、うん、やっぱ時間かかっちゃうからね。そうね、うん、あくまでもサポートキャラデバッファーという立ち位置で、うんうん、まあ、見てもらえるとね、まあ、そういうのが好きっていう人はね、もちろん取った方がいいと思うけどね。うんうん、そうね、うん、あとはもうキャラが可愛いからさ。そうね、それは否めない。うん、じゃあ早速ね、ちょっと解放していきましょうか。お、風キャラだし。
まあ、僕貫突してるんでね。いつの間に。いやいや、もう風キャラは僕あの基本的に優先的にあの滝行に入れてるんで。あ、そうなんですね。うん、4突で必殺スキル強化。で最後に魔法強化というとこで、まあこれだけね突するのは結構大変なんでね、もう揚力も上がるしね。そう、まあ、一応ねこれはこれでちょっと使ってみたをまた出せたらいいかなと思ってますんでね、よかったら見てください。お願いします。はい、では今日はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。